なんバットじゃないとお前そこや。俺らのアーティストって言ったら誰？クリアなマキラアデマプリアバガスプライサーラケットランジャここで第1回目のオンラインクラッシュ配信してたってことですね。そうですね。ターンテーブルあり、ジャムロックはターンテーブル常設してるんで。すごいね。そうです ね、 なかなか、まあ、ないクラブも多くなってきたんですけども、もういつ来てもレコードプレイヤーが弾けます。でここで話題のめちゃめちゃ音が素晴らしかったっていう。いやそうですね、ここの機材で、はい、オンラインでもすごい音良かったってやっぱみんな言ってたんで、ベースラインの、はい、フロアがこんな感じで、あ、スピーカーで、これが、チキリマルっていうサウンドシステムです。綺麗、はい、めちゃくちゃ僕のサウンドシステムの論理説明しますけど、これはイエローチョイスのトシヤ君のイエローチョイスのサウンドシステム、はい。配信の時は、ここに、まあ、配信してるその画面とかを映して、ああなるほど、そういうこともできてたんだ。はい、まあそのクラッシュの時もそうなんですけど、今ロッカーコミンっていうトリアダンスやってる時も、ここに配信画面を映して、うん、お客さんのコメントをブースで見ながら拾って、あーすごい、コインチーしたり、で、すごいシステム、ご一緒に楽しんだりとかっていうのをやってます。画期的な。そしてこっちがバーとチルスペース的な。なんかこっちはフロアと、まあ、ちょっと一線返してるんで、こっからスピーカーを音出るんで、うんうん、ここはもう結構雑談が喋りやすい、はい、結構クラブって顔を近づけないとこう喋りにくいところってあるんですけど、このスペースやったらもうなんですかね、普通に会話できる、はい、っていう感じですね。でソファーがあって、この辺が、うわ懐かしいな懐かしいエンドでいるビール懐かしいですね。あ、これほら、あ、そうです、僕らの10周年のダブミックスなんで、キラリラよかったらチェックしてください。みんなもチェックしたと思いますよ、視聴者の皆さんは。今日はクラブジャムロック来てます、先週来てます。ということで第1回オンラインサウンドクラッシュ優勝者チャンピオンのベースライン、
今日は先週の、ジャムロックに来てもらってありがとうございます。ベースラインの柳と剛です。当日は4サウンドで最高の音のこの試合をやりたいと思いますので、ぜひチェックして、オンラインもあるんですけど、現場がやっぱサウンドクラッシュはレゲエは一番だと思いますので、ぜひチェックして遊びに来てください。お願いします。意識してるサウンドは、まあ全サウンド意識してますね。すごいイメージ、なんかこう色が違うサウンドばっかりなんで、やっぱりこういろんなイメージするときでも、ここはこう来るやろうなみたいな予想もこうしにくいというか、そういうのもあって、まあ、意識してるサウンドいるかって舞台については全サウンド意識してるけど、イメージはなかなかできてないところもあるかなっていうのはあります。いやもちろんです、もう全サウンドすごいサウンドやと思ってるんで、こう一緒にその場で暮らしていけることがすごい光栄ですし、リスペクト持って戦いたいなって思ってます。そうですね、もういないですね。なんか逆に当日いきなりパソコンとか開いたら逆に面白い。いや面白い、逆に面白い思いますけど、ちゃんとレコードできます。そうですね、配信をここのジャムロックで、まあ、僕がレギュラーやってるダンスドッカンボビーっていう第1第3木曜日にジャムロックでやってるやつの配信も最初100人とか150人とか見てくれてたんですけど、まあ、それが600人ぐらいとか見てくれてたりして、まあ、今も常時平均300、400人ぐらいは、まあ、入れ替わりたちから見てくれたりとかっていうのとか、まあ、やっぱり会う人に、まあ、今までずっとこれインタビューでも言ったんですけど、応援してくれてた人が買ってくれてほんまに嬉しかったって言ってくれたりとかはやっぱあって、まあ、ほんまに出て、優勝できてよかったと思います。勝てよって言われますね。で見に行くけど余裕でノーバイアスで行くからって。あ、かっこいい。そんな怖い戦略。そうですね。まあ、まあ、しゃべる。いや、一人ずつお願いします。そうですね、サウンドクラッシュは一番自分らのスタイルを出せるのが、サウンドクラッシュかなと思ってて、まあ、45プレーももちろんあるんですけど、やっぱりサウンドクラッシュの醍醐味ってダブプレートとか、まあ、仕込みとかそういうここでしか聴けないっていう曲が、まあ、かかるのがサウンドクラッシュだと思ってるんで、やっぱりその自分のスタイルを一番出せるのが、まあ、ある意味クラッシュかなっていうのも、ベースさんにとってはあると僕は思ってます。その通りですね。そうですね。ちょうど強しぐらいの年で、まあ、強しのちょっと下ぐらいまでまだ泉州とか南大阪ってレコードでやってるコーラ結構多かったんですよ。7年前ってもうすでにパソコンとか CD とかも全然、CD はもちろんそうなんですけど、パソコンプレート主流やったにもかかわらず、7年前ぐらいまでは南大阪結構まだレコードで始めるサウンド多かったんで、まあだから自然に始めた感じだよね、レコードとか。若い子らが結構レコードを集めてサウンド始めてるのが結構スタンダードでますね、まだ僕らがやり始めて、剛もやり始めた。お客さんがほとんど関係者みたいな、これ選手あるあるなんですけど、だから上げるの難しいというか、みんな曲知ってるような感じで、お前らかけれるんだやってみみたいなお客さんがめっちゃ多いですね。聞いたら昔サウンドやっててとか、詳しいんだね。じゃあもう、ね、セレクターより詳しいお客さんがいる。お客さん多いですね。ジャムロックと
あと南でもやってて、うん、隠れアービー、うん、でナイトワックスってドラマ&ベースレコードっていうレコード屋さんがあって、うん、まあ、エンペラのズングとかが働いてるんですけど、うん、その横に増設、あの常設してるのが、ナイトワックスっていうクラブで、そこが主ですかね。まあ、あとキングストンラウンジで単発のダンスを歌ったりとか、まあ、先週と、まあ、ちょっと南でも基盤を置いてやってるっていう感じですね。そうですね、まあ、うん、ね、全サンドぶっ潰すぞみたいな、まあ、そんなコメントも話題出るかもしれないですけど、まあ、個人的にもう自分のレゲエをやるだけやなって、まあ、第1回も1回戦から言ってるんですけど、そういうふうに思ってますんで、しっかりベースないなしに、レゲエをやって戦いたいと思いますので、皆さんよかったら、応援よろしくお願いします。